彼の名前は春。毎朝見ているだけで幸せ。見てるだけで幸せだった春が、なんで？やめてよ、いじめないで。今日こっちで寝てもいい？やっぱり私の妄想？あんたさ、なんで俺の名前知ってんの？初めて会ったのに春って。それ俺じゃねえよ、だってずっとここにいたし。私の妄想じゃなくて春が二人いるってこと？悪いんだけど、俺のこと調べてきてくんない？俺死ぬのか？俺が死んだらこの俺はどうなるんだよ。消えるわ。おいで。もっと春と一緒にいたい。必ず迎えに行くから、俺を信じて。優奈みたいな子がそばにいてくれたらいいなってずっと思ってた。あんたなんてもう春と釣り合わないんだよ。俺、森下が好きだ。諦めきれねえんだよ。指切りした約束、忘れてない。初めて好きになった人と分かり合えた。それだけで十分だった。迎えに来たよ。